皆様、ハイタイ。はい、今日も不定期のゆるっとゆんたくコーナーです。イエーイ。シャープさんですかね。シャープさんだね、はい。じゃあ、先ほど階段を登って降りてきたのでこの階段を降りた先から見える名護の町ねえ、綺麗、一望できるね、ここ。そうということで、じゃあ今回はムーチーの話をしますか。ムーチー旧暦でしょ。そう旧暦の12月8日、うん、で今年は1月11日だったんですよ、ね、それがね、はい、そう。ムーチー分かりますか皆さん3人の葉っぱに包んだ、そう、月桃のね、うん、月桃の葉っぱに包んだお餅なんですけど、え、でも食べた？食べましたよ。ムーチー食べた。本当は紅芋食べたくて、紅芋って言われたんですけど、開けたら黒糖でした誰に紅芋って言われたの？母親にこれ紅芋だよって言われたら黒糖でしたね。あるあるだよ、ムーチー包んだわかんない、そう、あれで買えるけどね。私はタイ芋と紅芋と黒糖。似たようなの？タイも味もあって、そうそうそう、美味しそう、うん、美味しそう。私紅芋食べましたね。うん、紅芋美味しいですよね、はい、でこの3つ食べたじゃないですか、うんうん、あと4つか。私タイも2個食べたんですよ、はい、で1個だいたい300キロカロリーぐらいなので、へえ、いや、すごいのよ、1日の摂取カロリーが、ね、なのでこの日はしっかり運動もして、そうですね、他で食事を抜きましたね。さすがに1200カロリーはあ、そっか、危ないぞと思って1食分以上、はい、以上食べてます、ね、だってお餅だからね、うん。でこのムーチーのこの時期、うん、ムーチーの日になるとムーチービーサーといって寒くなるんですよ、うん、沖縄の。寒くなる。でしかも14度、13度とか、13度だったかも、11度とか、私カイロ張って家の中で生活した。そうだよね、そう思うぐらい、沖縄でもねこんな寒いのかって思うくらい寒くなるので、なんか温度だけ聞いたらね、うん、意外と寒くなさそうだけど、うん、体感がね、寒いですよ、風があるからね、そう、冷たい。その成人式のあたりのムーチービーサが、成人した皆さんおめでとうございます。おめでとうございます。遅くなってなりましたが、はい、成人式といえば流装をつけてる方もいらっしゃって、そうだね、素敵ですね。県外だったらフリー袖かやっぱりスーツとか、うんうんうん、どんな成人式だったかな、うん、すごい、ちょっと腕が痛くなってきた、ね、から変えましょう。はい、ということでちょっと腕が痛くなってきたので、はい、ゆるっとゆんたくコーナーシャープ3は以上になります。皆様今日も元気で過ごしてくださいね、はい、ゆっくりおやすみなさい。はい、それでは皆様またやったー。こんな感じです、本当にゆるいね